はい、現在の時刻はお昼を回って13時過ぎです。ちょっと肌寒いですけども、めっちゃいい天気ですね。うん。はい。というわけで、後ろにも見えてますが、本日は僕たち大好きな淡路島にやってまいりました。こちらは淡市のモニュメントですね。ということで今日は、淡路島一周ドライブ旅をします。はい、皆さんこんにちは、ねじ旅宗次郎です。楓です。はい、さあ、今回のドライブなんですけれども、車から降りずにうん。自転車淡市コースを忠実にたどろうと思います。はい、OK ですか？ごめんなさい。準備できてますか？あとにかく車だけぐるっと一周行くと、はい。実際何時間かかるのかも含めてうんうん。走っていきたいと思います。はい。しっかり淡路島の魅力も話していけたらと思っております。はい。モニュメントのさらに後ろの方には美しい島、江島が見えてますね。うん。あれ見えますか？てっぺんには鳥居のようなものも見えます。はい。そして道中はそういった話も盛り込みながらはい。ドライブを楽しんでいきたいと思っております。車のスタート地点とゴール地点に関しては、この淡市のモニュメントからすぐ近くにあります岩屋港の駐車場に車を止めさせていただいております。1時間以内は無料です。さて、この淡市コースですけれども、1周 150km ということで、実際車で何時間かかるのか検証していきたいと思います。はい。それでは早速行ってみましょう。ね。では淡市150kmのドライブ、はい。はい。早速スタートです。お願いします。安全運転で行きましょはい。おう。願いし Google マッます。プでは3時間40分かかると書いてますが、実うん。際どうなんでしょうか。そしておはい。昼ご飯なんですが、はい。実はこの岩屋港にね、うん。来る前にうん。道の駅淡路に立ち寄りまして、淡路島バーガーを買ってまいりました。うん。そうだね。ドライブしながらそれも食べていきたいと思います。はい。今はい。回購入したのははい。アワビーさんの淡路島バーガーセットとうん。デンスケアナゴのかば焼きバーガーです。ん？デンスケアナゴっていうのははい。主に瀬戸内海、明石とかこの周辺の海で取れる通常よりも3、4倍くらい大きいうん。メスアナゴのことですね。うん。うん。で、身が引き締まって脂の乗りが抜群ということで、はい。骨切りをして、調理される高級品です。昔大きくて役立たずな人伝助という人がいたんですけども、うん。その人物に例えられてうん。捨てられてたんですね。うーん。今は希少価値が高くって最高級の穴子として提供されるようになってます。そうなんだ。はい。はい、そしてこの淡路島バーガーについては、これは玉ねぎカツかなとお肉が入ってます。淡路島の玉ねぎなのでめっちゃ甘いですね。うん。うん。淡路島の玉ねぎの糖度はリンゴぐらいって言われてるぐらいあるそうです。結構甘い。そして穴子は甘辛だれでふわふわですね。バンズもふわふわで美味しいです。ではこちらを食べながらいきましょう。はい。セットなので、うん。こちらカレー風味のオニオンフライがついてきました。はい。で、ドリンクもセットです。うんうん。あと、この穴子バーガー。ナコバーガはい。この2つで1840円です。ー。安っ。安い、リーズナブルですね。それでは、早速いきます。岩屋港の駐車場を出まして、ここは一方通行、右側ですね。今回、淡路島をぐるり時計回りでスタートします。はい。現在の時刻は、13時20分。はい。150キロのドライブが始まります。Google マップの予想では17時にまたこの岩屋港に戻ってくる予定となってます。さて、この港から出る際の今信号待ちしてるんですけども、ちょっと右側に見えますかね、赤い鳥居。うん。ギリ見えますね。あの鳥居は恵比寿神社って書いてあります。うん。その奥に入っていくと、さらに
中に石の鳥居があるんですね。えそれには岩楠神社って書かれてます。岩楠神社。淡路島といえば国生み神話で有名な島ですね。うんうんこの神社にはイザナギの御事とイザナミの御事、うん。そしてその2人の最初の子で国生み神話で生まれた神様昼子の御事が祀られていあ、ます。そうなんだ。はい、昼子の御事は生まれた時から手足が不自由で、そのために足でできた船に乗せられて海へ流されてしまった神様うんと言い伝えられてます。その流れ着いた先が摂津の国西宮、つまり今の西宮の恵比寿さんだと伝えられてます。昼子と書いて恵比寿って読みますよね。西宮恵比寿さんの本家はこの岩楠神社にあると言われてるんですよ。はい、ということで左折いたしまして、先ほどね、淡市のモニュメントの後ろにも見えてました。あれが江島ですね。ポツンと浮かんでる島なんですけれども、高さはだいたい20メートルくらい。外周がぐるり400メートルくらいの小さな島なんですけど、こちらは岩の部分全部砂岩でできてまして、長年風と雨と波で削られて今の形になったって言われてます。実際にね、表面に縞模様みたいなのが見えますけれども、あれは鉄分が酸化した後だそうです。しかもこの地層約2000万年前のものだそうです。で、こちら江島の名前の由来として、島全体が一つの絵みたいだからって説もあります。今ね、石橋でつながってて歩いて渡れるようにはなってるんですけども、こちら景観保護のために島には立ち入り禁止になってます。なるほど。淡路島はそもそも歴史の宝庫なんですけども、ここ江島も間違いなくその一つです。淡路島といえば国生伝説なんですけども、皆さんご存知でしょうか。昔々世界がまだ形になってなかった頃、イザナギの御事とイザナミの御事という二柱の神様がおりました。この二人がね、天の浮橋っていう場所から雨のぬぼこっていう矛を海に突き刺しまして、かき混ぜました。そしたらその矛を持ち上げたら、その先っぽからね落ちた雫が固まって、最初の島ができたんです。それがおのころ島です。実は漢字でこう書くこともあるんですけども、これがさっきの江島だったんじゃないかっていう説があります。古事記とか日本書紀に江島っていう名前は出てこないんですけども、おのころ島については諸説ありまして、それはまた後ほど紹介したいと思います。さあ、そんなおのころ島に降り立った2人の神様は夫婦になりまして、そこから国生みを始めるわけなんですけれども、最初に先ほど言った昼子の御事を産んだりとかするんですけれども、その後やり直して、最初に生まれた島、それが淡路島です。そして四国、九州、壱岐、対馬、佐渡、そして最後に本州が生まれたということです。つまり淡路島は日本で一番最初に生まれた島ということになってます。国の始まり、物語のスタート、まさにねじ旅最初の動画にふさわしいですね。そうですね。そんな江島なんですが、実は文学の世界でも有名です。古代から江島は月がきれいに見える場所ということで、万葉集の時代から月見の名所として読まれていたそうです。今みたいに街灯もない時代ですから、ここで見た月はきっとすごく鮮明で、息を飲むほど美しかったと想像できますね。江島の上の方には先ほどちらっと見えました小さな石の鳥居が見えてました。時は平安、この島を愛した人物がいました。平清盛です。西暦1180年、平清盛は都を京都から福原、今の神戸辺りに移しました。その頃の話が平家物語の第5巻月見の書に載ってるんですけれども、物語の中では繁栄して勢いに乗る平家の人たちが須磨から明石の海峡を渡ってこの江島へ来て、月を眺めながら歌会、和歌の宴を開いたとも書かれてます。月の名所である江島で贅沢に歌を詠む、
多くの歌人が読んだ月、その景色を清盛も見てたんですね。江島には清盛にまつわるちょっと切ない伝説が残されてます。というのも、清盛は日宋貿易のために大きな港が必要で、神戸に大和田の泊っていう港を作ろうとしました。けれども工事は荒波に拒まれてなかなか進みませんでした。そしてですね、人々はこの荒波は龍神様の怒りだということで、龍神様の怒りを鎮めるために人柱を捧げようということになっちゃったんです。そして選ばれたのが旅人30人。30人も？そう、それを見た清盛の小姓17歳の松尾丸が言いました。その人たちの代わりに私が犠牲になります。清盛はその申し出を拒むんですけども、松尾丸の覚悟に最後は心を打たれてしまって、最終的に彼を石の棺に入れて海に沈める決断をしたわけです。松尾丸のおかげで港は完成して、若い勇敢な命に人々は涙をしたと伝えられてます。そして清盛は後に松尾丸を悼むために、この江島の頂上に鳥居と祠を建てたと言われております。あ、それでなんだね。平家の栄華、清盛の誇り、そして一人の若者の思いが眠る場所なんですね。さて、では、はい、僕たちが今一周しておりますこの淡路島ってどんな島なのか知ってから巡ると景色の見え方も変わってきますからね。はい。淡路島は本州と四国の間、瀬戸内海の東側に位置する島です。面積は、だいたい192平方キロメートル。日本で11番目に大きな島になります。11番目。はい。ちなみに楓さん、はい。淡路島よりも大きな島10個言えますか？1番は本州ですね。本州。はい。そっか、島か。はい。日本で淡路島よりも大きいの10個。島でしょ？はい。待って。本州の次に大きいのがどれですか？はい。北海道。はい、北海道。次に島。はい、北海道の島って考えない方がいいですよ。日本は島。塊。はい、塊です。塊。なんて。四国。九州です。あ、そうか、順番にやってる。はい。3番目が九州。はい。4番目に四国ですね。はい。その後が択捉島、国後島、沖縄本島、佐渡島、奄美大島、対馬、そして淡路島です。はい。そんな淡路島なんですけれども、面積でいうと東京23区と同じくらいの大きさだと言えます。そうなんだ、結構でっかい。そうなんです、めちゃくちゃ広いですね。人口は2025年時点で約12万人。その人口も減少傾向です。そうか。はい、行政は北から淡路市、洲本市、南淡路市の3つの市に分かれてます。島の形は南北に長くなってまして、北から南までだいたい55キロ。はい、外側は、ぐるりと200キロに及びます。そして気候は穏やかな瀬戸内海気候。冬も比較的暖かくって、何よりも年間通して晴れる日が多いので有名です。はい。島の中で一番高い山はゆずるは山で、それでも標高608メートルなので、めちゃくちゃ高い山はないです。ちなみに淡路島に熊はありません。いないんだね。はい。産業でいうと、まず一番有名なのは農業ですね。特に玉ねぎは超有名。はい、そうなんですよね。あと他にレタスとか白菜、みかん、ビワなどなど、恵まれた気候が農産物を育ててくれてます。はい。そして次に有名なのは水産業ですね。ハモとか三年トラフとかが有名ですけども、他にもシラス、イカナゴ、タコ、マダイ、あとワカメとか海苔の養殖もありますね。
節ごとの海の幸が味わえて、とても素敵な場所です。うん。なんと素潜り漁なんかも行われてまして、ええ。幻のウニと呼ばれる平田ウニ、うん。通称赤ウニと、赤い。はい、呼ばれるものが取れたりもします。へえ。ちなみに北海道でも赤ウニっていうのがあるんですけども、うん。これはエゾバフンウニっていう違う品あ、種。また違うんだね。そうなんですよ。うん。そして観光業ですね。はい。温泉とか、うん。渦潮とか、うん。花の名所、うん。あとテーマパーク、うん。自然、うん。公園、うん。あとなんといっても海ですね。うんうん。はい。なんと年間およそ1000万人が訪れる島です。へえ。さらに淡路はい。島には昔からの伝統産業も息づいてます。うん。そんな淡路島、お線香がめっちゃ有名ですね。そうですね。はい。生産シェアは全国でナンバーワンです。うん。うん。他にも淡路瓦とか手延べそうめんとか、うんうん。職人さんたちの技が受け継がれてます。うん。そんな淡路島なんですけれども、はい。はい、歴史好きの宗次郎、うん。歴史が気になりますね。淡路島といえば、日本神話の舞台ですね。うんうん。古代から平安にかけて、朝廷に食材を納める御食国として指定されてました。うん。豊かな海と土地から生まれる食材が昔から特別な価値があったんですね。ちなみに、うん御食国と呼ばれる地域は、日本にあと2カ所ありまして、ええ。福井県の若狭とうん。三重県の志摩です。へえ、そうなんだ。そんな淡路島、実は戦国時代も激動の舞台でした。室町時代、この淡路島を治めていたのは淡路細川氏。当時細川氏ってもともと価格が高くて有名だったんですよ。うん。ところが応仁の乱とかうん。細川家内部の争いうん。があって、そんな混乱の中で細川勢力が弱体化していってしまいます。そして徳島の三好氏によって淡路細川氏は敗走の後に滅亡しました。はい。守護がいなくなった後は、島では黒人衆と呼ばれる地元有力者たちが力を持つようになります。ここからいよいよ戦国の荒波に飲まれていくわけです。その中でも淡路の中で最大勢力だったのが厚木氏。もともとは和歌山の、熊野の出身の人で、足利義満に淡路の海賊退治を命じられて淡路に入ってきたって言われてます。厚木氏は淡路島各地に、城を築いて淡路水軍を率いて大阪湾を支配していました。そして三好氏と共に淡路を治めます。淡路島にも当時たくさんの城が築かれてました。今でも淡路島にはうん。たくさんの城の跡が残されてたりします。しかし三好兄弟が次々に戦死したことで三好政権は崩壊。その後織田信長が、勢力を伸ばすにつれ海が新しい戦場となっていきます。木津川口の戦い、織田水軍と毛利水軍が激突した有名な海戦です。うん。毛利側にはあの村上海賊、村上水軍が参加していました。瀬戸内最強の一族です。淡路島厚木氏もこの情勢に全く無関係ではありませんでした。織田軍として毛利村上水軍と戦うんですけども、お互い一歩も引かない激戦を繰り広げます。一時は淡路が毛利の手に渡ったりもしながら、最終的に信長が羽柴秀吉を淡路攻略に向かわせて、淡路の黒人たちは次々と降伏。そして秀吉政権の下で淡路を治めたのが戦国秀久という人でした。そしてその後脇坂康晴が、治めて今の登石垣っていうのを築きました。その途上のところにある有名な石垣です。その後東堂高虎、池田輝政の三男として徳島藩を治めてた八須賀氏の支配下に入って、洲本城には八須賀の義兄弟とも言われるほど親しかった稲田氏が置かれることになりました。さらに時代が過ぎて幕末になると、その稲田氏と八須賀家が対立し始めちゃうんですね。その事件が歴史に残る庚午事変です。明治維新の後、一度は淡路島が兵庫県と徳島県に分けて編入されるんですけども、最終的に1876年、初代兵庫県知事の伊藤博文
後の初代総理大臣の人ですね。この時なんと26歳。すごいですね。そんな彼の意向もあって淡路島全部が兵庫県に入ることになりました。ここで今の県境の形が確定しました。そして近代化が進む中で、淡路島は温暖な土地を生かしてうん農業として発展していきます。うんと同時に瀬戸内海の要衝として軍事面でも重要視されるようになっていきました。戦時中は軍事施設がたくさん置かれて重要な場所になっていくんですね。そして戦後は農業、漁業、観光業へと舵切りをしました。そして忘れてはいけない1995年、阪神・淡路大震災。うん震源は淡路島北部、最大震度は7。島全体が大きな被害を受けました。当時は戦後最悪の自然災害と言われるほどでした。うん現代の日本の防災・減災の根幹となった震災と言えます。今でも北断震災記念公園に断層の跡が残されてまして、当時の揺れとかそこに生きた人々の記憶が語り継がれてます。でもそこからまた淡路島は立ち上がります。1998年には明石海峡大橋が開通して本州と陸路でつながりました。南側にはもともとあった四国へ渡る大鳴門橋、北と南をつなぐルートが整ったことで淡路島の暮らしも観光も大きく変わっていきました。2000年の淡路花博をきっかけに観光客も増えて、近年には西海岸を中心にリゾート開発が進んで、今では瀬戸内のリゾートアイランドとして注目を集めてます。ネジ旅。淡市っていうのは何なのかっていうお話をします。はい淡市コース。うんこちらは淡路島を外側の海岸線沿いに一周する、コースです。はい距離は150キロ。外周ルートはアップダウンも激しくて、累計の標高差はなんと約2000メートル。うんはい。淡路島にはぐるり一周コース以外にも、高低差の多い南エリアを避けた北側から中部だけを巡る120キロコースとか、あともうちょっと短い80とか100キロコースうんなんかもあります。今回は車で行くんですけども、サイクリングされる方のレベルに合わせて無理なく走れる距離を選べるのがいいですね。せっかく来たのに疲れすぎて景色とか覚えてないっていうのはもったいないですからね。はい。そして淡市は時計回りが定番です。なぜならば左側に海が見えるから。景色をずっと楽しみながら走れるし、案内標識もこの方向で作られてますので、公式イベントとかルートマップも時計回りを推奨されてます。はい。反時計回りだったら上り坂が急なところとかあったりするので、淡市に慣れてきた人とか上級者ベテランの方は逆ルートで回ったりもするそうです。はい。そんな淡市の見どころスポット、寄り道ポイントなどがあまりに多すぎて、時間には余裕を持って行動するのがおすすめと言われてます。淡路島はサイクリストの聖地って言われるくらい、景色、文化、グルメ、温泉などが整った素晴らしいルートになってます。北部とか東側は比較的走りやすいんですけども、南部の峠エリアはアップダウンがかなり多いです。実に難所と呼ばれる場所がいくつも存在します。最大傾斜はなんと 15%。サイクリング初心者にはかなりきついので、はい、時間には余裕を持ちましょうとのことです。ゆっくり淡路島を楽しみたいならば、1泊2日とかでもおすすめです。ちなみに、1周150キロを走り切るには、だいたいガチ勢の方は5時間から7時間ぐらい、サイクリング慣れしてきた人で10時間ぐらい、初心者の方は、景色重視で1泊2日が目安で安心ですね。何よりも全部走り切るよりも、楽しかったかどうか、もしくは思い出に残ったかどうかっていうのが大事だと思います。はい。寄り道とか、美味しいものとか、絶景とか、あと坂道で汗かいて、人との触れ合いに、喜んだりとかして、そういった積み重ねが心に残りますね。はい。そして現在国道28号線を、南に向かって進んでおります。左側に広がるのは大阪湾。はい。奥の方には北谷海峡が見えますね。あれです。
左側が和歌山県と右側が淡路島です。えはい、あそこは洲本市になりますね。さて、出発してだいたい30分ぐらい経ちました。はい。淡路島唯一の遊園地、うん。ワールドパークモノコロが見えてきました。観覧車みたいな。そうです、そうです。可愛らしい観覧車見えますね。うん。ここは中にパリの凱旋門とか、うん。中国の万里の長城とかのうん。世界的な有名な建物がうん。25分の1スケールで作られたミニチュアワールドっていうのがあります。へえ。あと、今見える観覧車とかうん。アトラクションもあるので、うん。家族で楽しめる場所ですね。そして出発から40分が過ぎました。なんと洲本市突入です。イエーイ。イエイ。洲本市はですね、淡路島の真ん中にあります。人口約4万人の都市ですね。城下町でもあって、温泉とか観光ホテルが連なっている町になります。町中にタヌキの像とかイラストが見かけられるんですけども、うん。これは民話柴右衛門タヌキの物語に由来してます。うん。ちょっと切なくてあったかい化けタヌキの伝説が残ってます。はい、今から約300年くらい前、三熊山、今でいう洲本城のあたりに柴右衛門というタヌキが妻のおますと一緒に暮らしてました。月の綺麗な夜にはポンポコポンと腹鼓を打ってたそうです。迷った旅人を道案内してあげる、そんな優しいタヌキでもありました。人間たちからも憎まれずにお礼に、お酒などを供えられていたそうです。そんな柴右衛門、大阪の中座で面白い芝居があるっていう噂を聞きます。芝居好きだった柴右衛門はおますと一緒に人間に化けて大阪に向かうんですね。そして都会に浮かれてしまった2人はですね、2匹はその場で化け比べをしようってことになっちゃいます。おますは大名行列に化けるんですね。そしたら見事うまく化けて成功します。そして次柴右衛門の番になりました。そして見事な大名行列におますがうまいうまいって言って褒めたんですが、それがまさかの本物の大名行列。そしておますは武士に蹴られちゃうんです。そして命を落としてしまいます。妻を失った柴右衛門は悲しみに耐えながら、せめておますが楽しみにしていた芝居だけは見届けたいと芝居小屋へ通い続けることになります。悲しすぎる。はい。でも芝居小屋ではですね、毎日の入場料に木の葉が混ざっていることが不審に思われてしまいまして、番犬を備えられてしまいます。そしてその番犬に正体を見破られちゃって、柴右衛門もここで命を落としちゃうんです。やがて淡路島にその話が伝わります。あれほど賑やかだった三熊山の腹鼓が聞こえてこないと、洲本の人たちは口々にその死を惜しんだと言われます。その後大阪の芝居小屋は客の入りが悪くなってしまって、これは柴右衛門を殺したたたりじゃないかという噂が立ち始めちゃうんですね。そして柴右衛門を中座の芝居小屋に祀ったところ、また客足は回復して再び劇場は大入りになることになります。それ以来柴右衛門は芸能の神様として信仰されて、はい、そうなんです。そして多くの名優たちに大切にされることになってきました。大阪中座に祀られてた柴右衛門大明神っていうのがあったんですけれども、こちら西暦2000年の時に里帰り淡路島に帰ってきまして、現在は淡路島の八幡神社に祀られております。洲本城の城の近くにも柴右衛門の祠が残ってまして、芝居好きだった彼にあやかろうと芸能人とか表現者たちが静かに手を合わせる場所となってます。さあ、そして最初の分岐点はこの先にあります。現在国道28号を走ってますが、この先の竹の口北という交差点を左折して、県道76号線に入ります。ちょっと漢字が見慣れないんですけども、これで竹の口と読みます。竹の口には先ほど申し上げた熱城市の山城竹の口城っていうのもありました。今もその城跡がね、この周辺で残されているので、今回は立ち寄らないんですけども、いつかまた行ってみたいですね。そうですね。はい。で、洲本温泉って書いた看板、ここを左に曲がります。左手には竹の口海水浴場があって、
そして奥に見えるのは須浜橋、こちらを渡っていきます。洲本はレンガ造りの建物が多く残ってまして、かつて金棒の紡績工場とかもありました。明治時代の後期に金棒が工場を建設して、昭和後期まで増え続けました。その名残が洲本市の市立図書館、あと三毛津国っていうレストランがあるんですけれども、そんないろいろな施設が当時のレンガ造りの面影を残しながらリフォームされて今の形となってます。景観としてもね、美しいのでぜひ立ち寄ってみるのもありですね。ちなみにそのレンガ造りの建物の真ん中に公園があるんですけども、そこにドラゴンクエスト記念碑があります。ドラゴンクエストの作者堀井雄二さんがここ洲本市出身ということで建てられました。はい、さてそうこうしているうちに見えてきたのが、かっこいい銅像です。地元の人が淡路クラークと呼んでるこの像、少年に大志を抱かせるためのものではありません。この像は岩田康郎さん、明治時代に当時の県議会議員と洲本の町長を掛け持ちされていた、いわゆる超できる男です。当時の洲本町3代目町長になった岩田さんは、旧来の封建的な城下町としての都市構造をどうやったら近代産業資本主義に適応した産業都市へ転換させれるのかということに集約して、淡路の中核である洲本においてこの劇的な転換を主導していったんですね。現在の都市の骨格を決定づけた人物でもあります。その功績は先ほど申し上げた金棒の誘致、そして洲本は水害が多かったんですけども、川をしっかり整備して港を作りました。その近代都市計画にとても寄与した人物です。その名前を誇ってこの洲本バスセンターの近辺から東西に伸びる洲本市の主要道路の名前を岩田通りと名付けられてます。そうなんだ。はい。そして山の上には洲本城が見えますね。これは上野城と呼ばれてます。コンクリート製の模擬天守が見えるんですけども、これは日本最古の模擬天守として有名です。竜宮城のような形をしてるんですけども、昭和3年、昭和天皇即位の記念で建てられました。そして洲本温泉の看板を今くぐったんですけども、左側には松がたくさん植えられている砂浜が見えますね。こちら大浜公園といいまして、夏は海水浴で大盛況の場所となってます。白砂青松、白い砂と青い松の遠浅が特徴で、南北に750メートルあります。環境省の海水浴場100選にも認定されてます。ちなみにこの海水の海は心よいと書いて海水浴場です。こちらはですね、水質の良さとかを基準に厳しい選定があるそうなので、大浜公園の砂浜はとても綺麗という認定がされているということですね。大浜公園の歴史も古くって幕末には砲台などが設置されてました。ここに？はい。そして前の方、石垣が見えてきましたね。洲本城の下の城と呼ばれるこの辺り、まだ水堀が残されてます。ここは淡路文化資料館などがありまして、この信号をちょっと右側に笑顔の女性の像がちょっと見えますね。この像のモデルは洲本城下で起きた出来事をテーマに描かれた作品、そして小説がドラマにもなりました。音瀬さんです。音瀬さんは実在した人物ではありません。でも完全な作り話っていうわけでもありません。激動の時代に翻弄された名もなき淡路の女性たちを象徴する存在として描かれたヒロインです。物語の中で音瀬さんは淡路島の貧しい家に生まれて、若くしてこの洲本の商海奉公に来ました。ところがその頃淡路島では大きな緊張が高まってました。旧徳島藩の家老稲田家と蜂須賀家との対立、それがついに爆発してしまったのが、先ほどもちょっとお話しした庚午事変です。庚午事変。はい、洲本では屋敷が焼かれ、人が命を落として
そして日本の歴史上最後の切腹刑が行われました。作品「おとせ」の中では、この甲午事変の混乱の中で人を思い別れ、そして生き抜こうとするおとせさんの姿が描かれています。やがて事件の後に稲田家に連なる人たちは淡路を離れて北海道静内へ開拓を命じられます。遠いよ。これは歴史として実際に行われた集団移住ですね。映画「北の0年」にもなってます。物語のおとせさんもまたこの流れの中で新天地へ向かうことになります。淡路から北海道へ続く明治という時代のうねりを生きた人々の物語です。実在しない人物なんだけど、像が立ってます。笑顔のおとせさんの像にどれだけ洲本の人たちは元気づけられてきたんでしょうか。この物語が淡路の歴史そのものとして受け取られている証拠なのかもしれないですね。洲本城とか甲午事変についてはね、また今後の動画で深掘りしていきたいですね。はい。そして大浜公園を抜けると、美しい海が広がります。ここからは洲本温泉の宿が続いてきます。関西人はみんな音階つけて呼んでしまうことで、有名ホテルニュー淡路もここにあります。ホテルニュー淡路グループの始まりは、1951年洲本港のすぐそばにあった小さな旅館水月荘がその原点だそうです。そしてその後にここオロダニコモエと読むんですけども、ここに移転してきて、ホテルニュー淡路という名前に改めます。その後ね、国際観光旅館にも指定されたりとか、どんどんレベルアップしていくんですね。そして1990年以降は、近隣の経営が厳しくなったホテルなどを買い取っていってどんどん大きくなっていきます。それは淡路島だけじゃなくて香川県の老舗旅館琴平花壇とか神戸市の大型ホテル神戸ベイシェラトンホテル、滋賀県彦根の旧彦根プリンスホテルなどを買い取ってリブランドして、関西とか中四国を中心に事業エリアを拡大していってます。洲本温泉は歴史ある温泉地というよりも、近代本格的に整えられた新しい温泉郷だと言えるんですけれども、もちろん洲本温泉はニューアジグループだけではありません。海月館とか阿波館、ザ・サンプラザといった熱業態のホテルも連なっております。そして湯巡り企画とか送迎の連携とかもあって、どこの宿に泊まっても洲本を楽しめる仕組みがちゃんとあります。そして洲本温泉はですね、先ほどトシさんの像があったもうちょっと右の方奥に行くと源泉があります。無料の足湯とかもあるので、ぜひ立ち寄ってみるのもいいかもしれません。その泉質は、pH 8.6 のアルカリ性単純温泉、古い角質を取ったりとか、美肌効果が高い美人泉質になってます。ただアルカリの泉質は乾燥しやすくなるので、湯上がりは保湿ケアをした方がいいですね。保湿剤を持っていくようにしましょう。そしてニューアジさんの中にもコエ温泉という源泉があります。こちらは片やナトリウム塩化物強塩泉と言いまして、赤く濁ったお湯だそうです。ナトリウム塩化物強塩泉ということなので、冷え性の予防とか保湿、洲本温泉のアルカリ性の方に入った後にこちらのナトリウム性の方に入ることで相性抜群ですね。さすがですね、ソムリエ。で、こちら温泉宿が立ち並んでいるオロダニというこの地区には、ファミリーマートが最後左側に見えてくるんですけれども、こちらですね、自転車の止めるスペースがたくさん置かれてまして、ここは南側のルートを行く前の最後のコンビニになります。淡路の南側は過酷な山道が多発するので、その途中には自販機とかも少なくって、水分補給できるスポットはめちゃくちゃ限られてます。そのために自転車で淡路に行く方はほぼ必ずこのコンビニでドリンクなどを買ってこのルートに挑んでいくっていうことになってます。さて出発から1時間が経過しました。現在は由良地区に差し掛かりましたね。静かな港町に見えるんですけれども、ここは太平洋戦争の時はとても重要な役割を担ってました。北海峡っていうのは大阪湾に入るための最後の関門になってました。もし敵の艦隊がねこの海峡を突破してしまったら、その先には大阪と神戸があります。日本有数の工業地帯
もしくは大都市うんが丸裸になっちゃうので、旧日本軍はこの海峡そのものを一つの巨大な要塞として考えるようになりました。ここからも見えるんですけども、友ヶ島と加太、こちら和歌山の加太左側ですねには巨大な砲台とか弾薬庫などが張り巡らされました。大阪湾に侵入してくる敵艦を真正面から叩くための手法が置かれてました。そして奥に見えてきました小高い山、あれはちょっと見えにくいですけど離島なんですよ。はい、名前は鳴ヶ島と言います。地元の人は鳴山とも呼んでます。ここを登ればちょっと海で隔てられて島になっているのが見えますね。鳴ヶ島は瀬戸内海、国立公園の一部として自然環境が守られている場所になります。海に突き出た南北 2.5 キロもの細長い砂州の上に島が広がってて、昔からその景観が評価されてきました。潮の流れで運ばれた砂が長い時間をかけて積み重なってできたこの地形がまるで京都の天橋立みたいだということで、淡路橋立なんて呼ばれたりもしています。レッドデータブックに記載されている貴重な植物が自生したりしているので、専門家も注目する生態系が残っているようです。時にはね、ウミガメの産卵が見られることもあるそうです。そうなんだ。はい、地元の人たちは漂着ゴミの清掃活動にも取り組んでまして、自然の保護に真摯に取り組まれています。かつてはね、池田輝政の三男が鳴山城を築いてました。当時の岩屋城から資材を転用したりとかして建てられた城なんですけども、それだけでは城っていうのは完成しないので、追加で資材が必要となってきます。その時に作られたのが瓦、淡路瓦の起源とされてます。淡路瓦の起源はね、もうちょっと後ほど話しすることにはなると思います。当時由良にはね、お城が2カ所あったんですけれども、後に蜂塚家の稲田氏が統治することになったこの島の由良城は洲本城に、拠点を移す由良引けというのを行いました。はい、でさっきのお父さんがあったあたりに城がここの由良城、鳴山城が持っていかれたということです。そして時代が進んで北海峡の海防を意識して明治時代には砲台などの軍事施設もこの辺りは作られました。鳴ヶ島がね、近代の要塞として機能していたこともあったそうです。砲台跡も残ってるそうですよ。鳴ヶ島に？はい。戦時中はね、一般人の立ち入りも禁止されるほどの軍事施設があったそうです。そしてこの先にね通る大石公園にもレンガで作られた当時の砲台跡が見られるスポットがあります。今は鳴ヶ島は観光客も船で上陸して歩けるスポットになってます。由良港から出る都線でだいたい 2,3 分で行けますね。はい、料金も往復300円。安っ。誰でも気軽に島まで行けます。ただし貴重な植生とかもあるので、環境保護の観点から訪れた際はゴミは絶対に持ち帰るようにしましょう。はい、そしてこの先の信号左ですね、ここが間違いやすいので注意しましょう。左側には中学校が見えますね。奥にはクレーンが見えますが、これは造船所のものです。こちら左側にはまだ鳴ヶ島が細長く続いて見えますね。そしてこの辺り道もかなり細くなってきました。両側4メートル道路となっているので車通りがすれ違い、若干怖いね。はい、大変です。事故に注意しながら走行していきましょう。ここを左に曲がると先ほどお話しした大石公園があります。ちょっと登ったところにはね展望台もあるので北海峡が見渡せます。さてさて、ここからが淡市の難所と呼ばれる山道に差し掛かります。柏原山系の山越えです。柏原山の標高は山頂で570メートルくらいで、驚くほどの高さじゃないんですけれども、淡路島の中では2番目に高い山です。県道76号線淡市コース、標高差はだいたい150メートルぐらいの道になります。それでもね、平均勾配が 8% ぐらいあって、アップダウンを繰り返しながら5キロほど続いています。ここから自転車が降りてオスサイクリストも続出する淡市最初の難所と呼ばれています。
下りも急になっているので、スピードが乗りすぎて車と衝突してしまうような事故も多発しているようですので、怖い。はい、危下り坂険。こそ注意です。危険すぎるな。皆さん安全運転でゆっくり走りましょう。さて見えてきましたのは立川水仙峡の跡地ですね。もう閉園されてまして入ることはできません。うん。謎のパラダイスって書いてるんですけども、何こはい、18金な秘宝館がれ。園内にあったようです。そんなこんなで山道を抜けると海が開けました。絶景ですね。見えるのは和歌山湾、その奥は太平洋です。このまままっすぐずっと南下しても到着するのは赤道を越えて南半球、ニューギニア島までずっと海です。淡路島の南側には中央構造線が走ってます。マップで地形を見てもズバッと横に線を引いたように地形がまっすぐ山と谷が形成されてます。そして向こうの方、沼島が見えてきました。沼島は兵庫県南淡路市に属する島で、沖に 4.6 キロのところにあります。人口だいたい300人ぐらいの漁師町です。島の形は上から見たら勾玉みたいな形と言われることがあります。今ね、上灘地区って呼ばれるところを走ってるんですけれども、この地区の人から見た沼島が観音様のようだとも伝えられてます。なんか見えますね。横に寝そべってる感じの観音様。そんな沼島、出発の時にちょっとお話しした江島とともに小野黒島だったのじゃないかっていうのの有力候補の一つです。そのゆえんは、島の沖にそびえる高さおよそ30メートルの巨大な岩、上立神岩っていうんですけども、この岩がですね、神話に出てくる天の御柱、もしくはぬぼこの矛の先ではないかと伝えられてます。神話だけじゃなくってですね、沼島は中世、実際に海の要衝としても重要な場所でした。島にはですね、またかつて沼島城っていうのが築かれてまして、梶原景時の一族この地を治めてたと伝えられてます。その後戦国時代の流れで城は廃城になるんですけども、江戸時代では徳島県の八塚市の支配に入って漁業などで栄えた港町になってます。島の中心には沼島の八幡神社がありまして、ここでは今も島を挙げての祭りが受け継がれてます。特に有名なのが春祭り、巨大なだんじりが海に突っ込むという迫力満点のお祭りです。海の安全と大漁を願うまさに島ならではの神事。なるほど。はい。普段はね静かな島なんですけども、この日だけは一気に熱を帯びます。そして忘れちゃいけない海の恵み。沼島はね、ハモ料理が有名です。沼島の中に木村屋という素晴らしいハモ料理を提供してくれる料理旅館があったりもします。そして京都の料亭でも淡路の沼島産のハモは別格扱いされたりもしてます。そうなんだ。そして他にもタイやヒジキとか、潮の流れが強い海だからこそ育つ美味しい魚が揃ってます。沼島は島全体が貴重な岩石でできていることでも有名なんですよ。まず注目したいのが三波川変成帯。三波川変成帯。はい。ものすごく深い地中で高い圧力と熱を受けて生まれた変わった岩石の帯です。この日本列島を斜めに横断する中央構造線の南側にこの三波川変成帯っていうのがあるんですけれども、沼島は島丸ごとその三波川変成帯の上に乗っかっていることになります。この岩はですね、緑っぽかったりとか黒っぽかったりとか、筋が入ってたりとか、結晶片岩って呼ばれるもともと海底に溜まった泥とか火山岩が地下深くへ引きずり込まれて押しつぶされたり引き伸ばされたりして、そしてさらに地上に戻ってきた、そんな岩です。上立神岩もその岩の一つで、海から突き刺さるように立っている高さ30メートルの結晶片岩になってます。地質と浸食が作った天然のモニュメントですね。さらに沼島には鞘状集局、
って呼ばれるうんとんでもなく珍しい地形があります。地層がうんぐるっと同心円状に巻き込まれてるんですけれども、うん世界的に見ても確認ではごくわずかだそうでうす。んそしてうん見えてきましたのは淡路島モンキーセンターです。おここにいるのはうん動物園みたいに飼われてるような猿とかじゃなくて、うんこの柏原山系でうん暮らしている野生のニホンザルになります。猿たちは普段山の中で生活してまして、うん決まった時間にここの園内の餌場に集まってきます。え野生の群れをかなり近い距離で観察できる場所っていうのが大きな特徴です。この園内坂道を少し登った上に、うん餌場がありまして、うんその途中とか餌場周りでは猿たちが普通に行き来してます。うんだからこそここではルールが重要です。うん触らない、近づきすぎない、うん目をじっと合わせない、うん食べ物を見せない、うん人と猿がお互いに怪我をしないためのうん大切な約束です。うんアトラクションというよりも自然の中にお邪魔して暮らしを見せてもらう場所という感覚が近いですね。なるほどね。そして実はここ、ただの観光スポットじゃありません。はい。長年にわたって猿たちの行動が観察、記録されていて、世界的な研究にも使われているかなり貴重な場所でもあります。えここ淡路島モンキーセンターはうん観光地として猿を見に来た人も多いと思います。うんしかし淡路島の猿は世界的な学術誌プライメイツに掲載されている論文に登場してきまうす。んちなみにこのプライメイツっていうのはうん霊長類研究の世界ではかなり権威のある冊子です。すごい。この論文うん一言で言うと淡路島のニホンザルはめちゃくちゃ協力的だったということです。うんちょっと地味に聞こえるかもしれないんですけども、猿の研究の世界では結構な事件です。というのもうんニホンザルっていうのは長い間うん上下関係が厳しくってうんあまりお互いに協力しないって思われてきたんですね。うんでも淡路島の猿は違います。まず餌を取り合わない、うん近くに仲間がいても怒らない、複数で一緒に行動して成果を出す。これはですね、猿を研究している学者さんたちがこぞって驚いたそうです。この研究実は猿の性格を調べたわけじゃなくって環境が性格を作るっていうことを実例で示した研究うんになります。うんこれ人間の社会でもそのまま当てはまるんじゃないかっていう研究がうん進められてまして、そしてもう一つすごいポイントがあります。うん淡路島モンキーセンターは猿を個体として見分けて観察しています。うん野生の猿で個体識別されている場所っていうのは実はあんまり多いわけではありません。うんでもここではですね、それぞれに名前が付けられてて、うん顔つきとか行動とか性格が認識されています。へ野生動物なのにそれぞれちゃんと物語が見えたりするんですね。うん人間も生まれつき優しいわけでも生まれつき争うわけでもないですし、どんな環境で誰とどんな関係を築いてきたかで性格とか社会とかも変わっていきます。うんそれを淡路島の猿たちが静かに教えてくれている場所っていうわけですね。そんな淡路島モンキーセンターはうん時期によっては猿が見れないタイミングもあります。うん野生なだけに餌場まで降りてこなくてもうん山の中で食事が食べられるうん秋のシーズンなどはああそっかそっかなかなか見れないそうです。来園する前に要チェックですね。うんこれ旅あるあるなんですけども、うん着いたら定休日だったなんてこと結構ありますよね。そうですねはい、よくありますねよくあります。ね調べておいたら防げたはずなのにね、うん調べてても休そうみ臨時休業とかもありますからね。よくあるねはい本当ね下調べって本当大事ですね。さて、そうこう言っておりましたら、南淡路市に突入です。時刻は14時40分を過ぎたところ、はい出発からだいたい1時間20分ぐらいですね。人口ですけども、南淡路市は、洲本市と一緒ぐらい、およそ4万人ぐらいです。うん淡路島の中でも自然とか農地が多い地域になりまして、うん市街地も比較的落ち着いた雰囲気があります。うんその一方で、全国の地方都市と同様に人口減少とか高齢化が少しずつ進んでまして、うん今後のまちづくりが大きな課題となってます。うん産業についてですが、南淡路市はやっぱり農業ですね。うん有名なのが玉ねぎ。こちら淡路島はですね、日照時間が長くってうん海に囲まれた温暖な気候とうん三原平野の塩とかミネラルが豊富な土壌で甘みの強い玉ねぎが育ちます。なるほどそしてね、この南側の山
が海の水分をうん吸い取ってくれるので、うん乾燥した風が南淡路にうん吹くんですね。それが玉ねぎにとってもとても良い環境になるそうです。この辺りから淡路の進路も複雑になってきます。これまでね、県道76号線を南がぐるっとやってまいりましたが、ここ天下町を左側に曲がります。左に曲がると県道25号線に入っていきます。左折するとアマテラスというペンションがあったりするので、2日かけて淡路を楽しまれる方はここで宿泊されるのもいいですね。そしてそのまま県道25号線を福倉方面へと向かいます。この辺りもね、上り下りが少しあります。淡路の看板もちょっと見慣れてきましたけれども、75キロ地点を迎えました。ようやく半分ですね。まだ半分なのか。とはいえ難所と呼ばれる坂道はもうかなり越えてきました。そして見えてきました福倉港です。クレーンがねたくさん見えますが、ここも造船所のクレーンですね。福倉港にはいくつもの造船所が稼働してまして、船の修理とか製造を行っています。さて福倉にも観光スポットがたくさんあります。一旦ね道はここで左折します。南団町公民館前という交差点ですね。そして見えてきましたのは正面道の駅福倉と右側人形座、ちょっと逆光になってますけども、ドーム状の建物が道の駅福倉です。右側の変わった形の建物が淡路人形座。まず道の駅福倉なんですけれども、ここは鳴門海峡の渦潮を見られるクルーズ船が出港してます。関林丸と日本丸のどちらかに乗船して約1時間の船旅を楽しめます。関林丸は聞いたことがあるかもしれないんですけども、かの勝海舟の船、その復元です。1860年に勝海舟は日本人で初めて太平洋を横断してアメリカへ渡ったとされてまして、その蒸気帆船が関林丸です。それの復元船ですね。そしてもう一方日本丸は、こちらは練習用の帆船として、1930年に神戸で作られた太平洋の白鳥と呼ばれる美しい船になります。練習用帆船です。関林丸も日本丸もどちらもレプリカになるんですけれども、収容人数は500人クラスの安定した船となってますので、船酔いの心配も少なくて、渦潮が楽しめます。渦潮の話についてはまたこの後お話しするにして、この道の駅福倉には足湯があります。お湯が回転して渦のようになっている足湯があるんですけども、泉質はナトリウム炭酸水素塩温泉です。重曹泉とも呼ばれて、肌の角質や毛穴の汚れを落とす、いわゆる美人の湯に分類されます。近隣にはお土産屋さんとかフードコートとか三極店などもありますので、徒歩で楽しめるスポットがたくさんです。そして先ほど見てました淡路人形座ですね。淡路島が誇るとんでもない文化遺産、淡路人形浄瑠璃が楽しめます。淡路の暮らし、祈り、そして島の人の誇りが舞台の上で動いている伝統芸能と言えます。淡路人形浄瑠璃のルーツは恵比寿前にあると言われているんですけれども、漁業の神様恵比寿さんを祀って漁とか海の安全を願うために人形を使って舞を奉納してきたんですね。で、淡路の人形芝居は神様の前で演じるっていう信仰と直結したそういった始まりを持ってました。今年も無事でありますように、海が恵みをもたらせてくれますようにっていう願いがこのお芝居の中に入っているわけです。伝書では人形使いの祖とされる百太夫さんが淡路に人形操りを伝えたという話が残っています。現在の南淡路市の三条の八幡神社の中に恵比寿社っていうのがありまして、淡路人形発祥地と書かれた石碑が建てられています。お正月には人形奉納をされる四季三馬荘が淡路人形座の方々によって奉納されたりしています。四季三馬荘っていうのはおめでたい席で行われる、いわば祝福と祈願の儀式みたいなものですね。淡路の人形浄瑠璃は娯楽である前に祈りであるとも言えます。江戸時代に入ると
淡路の人形座は一気に盛り上がりまして、うん。島の中にたくさんの座がへえ。生まれまして、そうなんだ。うん。座が座を呼ぶように芸が磨かれていきました。うん。淡路の人形座は島の中だけで回ってたわけじゃなくて、うん。全国を巡業してました。へえ。西日本を中心に各地の町とか村に出向いて興行を売ってました。うん。人形浄瑠璃を全国に運んだ側でもあります。うん。のちの文楽を生む上方の人形文化にも影響を与えたと語られています。うん。ただ近年になると試練が訪れます。うん。明治維新以降、娯楽の主役が変わってきました。うん。歌舞伎とかうん新しい演芸、あさらに映画とかテレビ、あ。うん。生活様式も変わってきます。そうなると各地を巡業していた座もうん。維持が難しくなってきまして、淡路の人形座はどんどん減っていきました。戦後は特に厳しくなってきて、下手したらね、淡路人形浄瑠璃っていうのがうん。なくなってしまうんじゃないかっていうところまでなったって言われています。うん。しかしね、当時の方々の保存と継承の動きをしっかりと本格していきまして、常設で公演ができる仕組みが作られて、現在では淡路人形座が中心となって舞台を守り続けてます。へえ。淡路人形浄瑠璃はうん。地元の方々の努力があって継承してきた文化ですね。ちなみに人形浄瑠璃はうん。 3人で1体の人形を操ります。うん。太夫さんと呼ばれる語り手とうん。三味線による感情の波の演出、うん。これらが合わさって一つの舞台が完成します。人形なのにまるで生きてるように見える細かい動きがうん。積み上げられた技術と言えますね。淡路の人形は通常よりも大きくって存在感が強いって言われてます。遠くからでも表情とか動きが伝わりやすくって、広い場所でも観客の目をつかめる、そんな舞台と言えます。それに加えてですね、はい早変わり、うん。視覚的な動き、うん。いわゆるケレンと呼ばれる演出なんですけれども、これが観客を楽しませてくれます。淡路人形座さんのケレンはすごいそうです。そんな淡路人形座さん、定休日は水曜日、あら。舞台スケジュールとか演目なんかもうん。公式サイトで公開されてますので、へぜひそれら見事な舞台を楽しめる場所なので、え。うん。うん。チェックしていくようにしましょう。うん。ちなみに播州皿屋敷とかうん。忠臣蔵などの演目もありますので、へえ。ぜひぜひチェックしてみてください。そして淡市コースは福倉の街中を通過していきます。この辺りね、右へ左へ曲がったりしますのでうん。要注意です。淡市コースの間違えやすい場所にはこういった茶色の看板で指示があります。これを見落とさないようにしましょずっと探してる。う。ね、うん。ここをさらに右へ左へ、看板の通りに進んでいきます。そしてここからまたしばらく山が続きます。はい。目指すは鳴門岬。大鳴門橋が見えてまいりました。淡市コースはこの先にある道の駅渦潮でうん。折り返しターンします。はい。先ほど渦潮の話を少ししたんですけれども、ここの中の施設の奥から渦潮を見ることもできます。へえ。実際橋の真下あたりまで徒歩で降りていくことができるんですね。うん。そもそもどうして渦ができるかっていう話なんですけれども、これは潮の満ち引きが大いに関係してます。うん。この海峡を挟んで満潮と干潮が同時に起こるんですね。というのも、淡路島の南側和歌山湾にうん。潮が満ちるタイミングで、うん。さっきの由良の北海峡あたりうん。から大阪湾に海水が流れ込んできます。うん。そして大阪湾に流れ込んだ海水が今度明石海峡北の方をぐるっと回って越えてきて、こちらの瀬戸内海に流れ込んできます。うん。この間だいたい5時間ぐらいかかるんですね。その瀬戸内海側に海が流れ込んだタイミングで、さっきの和歌山湾が干潮を迎えるわけです。そうなると瀬戸内海側にある大量の海水は淡路島の南側の和歌山湾に向けてこの細い海峡から一気に流れ込むわけですね。その際に海水同士が激しくぶつかり合って渦を巻く、そういった構造になっています。そして満月とか新月のタイミング、いわゆる大潮の日は月と太陽、地球が一直線に並ぶので、月と太陽の引力が合わさって潮の満ち引きの差がかなり大きくなります。そんな日なんかはいつもよりも大きな渦が見られますし、さらに満潮側から干潮側の高さが
激しくなるので、うん。海に 1.5 メートルもの段差が見られたりもします。私の身長ぐらいの段差が。すごいですよね。怖っ。滝みたいになってるってこと。滝みたいに見えます。へえ。はい。へえ。この辺りはですね、うん南淡路のうん穴賀地区って呼ばれてます。時刻は現在15時40分。うんうんさっきね、90キロの看板がありましたね。街中の細い道を行っております。はいちょっとね、迷いやすそうなので、うんそして合ってるかどうかわかんないような道なので、うん茶色の案内看板を見落とさないように進みましょう。そしてここなんですけども、茶色の看板にまっすぐって書いてますね。なんか左側でも右側でもどちらでも行けそうなんですが、ただこれ左側に行くと、うんこの案内の茶色の看板がなくなっちゃうのであら、おそらく右側が正規ルートだと思われます。うんただ観光協会さんの淡市の公式サイトでは、左側でルートマップが作られてたりするので、ここはちょっとね、要注意ポイントになります。うんそしてこの一時停止もさらにまっすぐなはずなんですが、うん茶色の看板ないですかね。待ってあれじゃない？あれ、本当だ、あれですね。うんこのちっちゃ、あれですね。ちょっと分かりにくいですか。うんはい、あれです。英語になる。はい、さらにこの本当に合ってるのか分からないような細い道をうんまた進んでいきます。すごいな。はい。そしてここさらに右斜めですね。さらに合ってるのか分からないような道がずっと続いてます。はい。で、うんここで CEF 南淡路ウィンドファームさんの風車が見えてきました。道は当てたみたいですね。よかっ合計15基の風力発電機があるそうです。た。そしてさらにまたしばらく細い道が続いていくんですけども、ここで再び県道25号線に戻ってまいりました。はい、ちょっと太めの道になりましたね。さらにここで県道31号線に入ります。はい。県道31号線はうんサンセットラインと呼ばれてまして、ゴールの岩屋まで伸びてます。スタートをね、お昼過ぎにしたのは理由がありまして、このサンセットラインからね、沈む夕日を見ながらドライブがしたかったんです。なるほどね。はい。なので、ということでね、現在が16時前、今日のね、日没が17時頃ですので、おそらくちょうどいい頃、夕日が見れそうです。そうだね。いいタイミングかも。はい。ということで、はい。さらに頑張ってまいりましょう。はい。さて、左側には松の木がたくさん見えてきました。現在地は南淡路市にあります京の松原です。約 2.5 キロの砂浜に約5万本の淡路黒松が生い茂ってます。播磨灘に沈む夕日が美しい日本の夕日百選の地としても知られてるんです。夏は海水浴場としても有名です。そんな豊かな松の一角に恋人たちのメッセージが刻まれたプロポーズ瓦が並ぶプロポーズ街道っていうのがあります。河原にかけて変わらぬ愛を誓うってことで、淡路瓦に2人の思いを描いて焼いてもらえる場所なんかがあったりして、その焼き上がった瓦が並んでる遊歩道があるんですよ。淡路島が誇る伝統産業、淡路瓦。江戸時代姫路城を築いた池田輝政の三男忠勝が鳴ヶ島にお城を建てたっていう話はしましたよね。その時が淡路瓦の最初だと言われてます。城を建てるために呼ばれた瓦職人が淡路島の土で焼いてみたら、これが驚くほど質が良かったんです。時代を通じて淡路瓦はどんどん評価を高めていきました。理由はシンプルで、壊れにくくって長持ちして、何よりも見た目が美しい。大阪とか京都とか、瀬戸内沿岸の町や自社の屋根には淡路島で焼かれた瓦が数多く使われるようになっていきます。屋根の上から淡路島は日本の街並みを静かに支えてきたわけです。
淡路瓦の一番の特徴はいぶし瓦。銀色がかった渋い色合い。光の当たり方で表情が変わるいぶし銀ですね。これは焼き上げの最後に松の薪などでいぶすことで瓦の表面に炭素の膜を作る製法です。この炭素の膜が雨や風から瓦を守って何十年何百年という寿命を生み出します。性能面もすごくって、淡路瓦は遮音性が高くて雨音が柔らかい。断熱性にも優れていて、夏の暑さとか冬の寒さを和らげてくれるそうです。なぜ淡路島でこんなに良い瓦が作れるのか。答えは淡路島の地層にあります。淡路島の中南部にはかつて湖だった時代に累積した非常にきめ細かい粘土層があります。この粘土は粒子がとても細かくって、しかも鉄分を多く含んでいます。瓦にすると形を作りやすくって、焼くと締まりが良く割れにくい、まさに瓦作りのために用意されたような土と言えます。この粘土は数百年という時間をかけて静かに水の底に積もっていったもの、つまり淡路瓦は淡路島の太古の風景そのものを材料にしているとも言えます。実はね、日本でもかなり恵まれた土地と言えます。ちなみに同じ日本三大瓦でも、三州瓦や石州瓦とは性格が少し違います。高温で焼いて硬さを追求する瓦もあれば、寒冷地や雪に強い瓦もある。その中で淡路瓦は伝統的ないぶし瓦としての美しさとしなやかで粘りのある強さが持ち味です。寺院の屋根に使われる鬼瓦など、装飾性の高い瓦が発展したのも淡路瓦の土が加工しやすかったからなんですね。ただ時代とともに住宅の形は変わり、瓦屋根の家は減っていきました。それでもね、淡路瓦は今や屋根だけでなくて壁材とか床材、インテリア、アート作品としても新しい使われ方が生まれてきております。こうしてみるとね、淡路瓦って歴史があって、職人の技があって、そして島の地層そのものが支えている文化と言えますね。もし次にいぶし銀の美しい瓦を見かけたら、この瓦どっから来たんだろうって考えると旅も楽しくなりますね。さて、南淡路市からまた洲本市に再度突入してまいりました。洲本市の西側は洲本市五色町という名称になってます。平成の大合併で洲本市と合併した町ですね。それまでは津奈郡五色町という町でした。五色という名前の由来になったのは、五色浜、京都とか愛媛にも五色浜っていう名前の海岸があるんですけれども、ここは町名の由来にもなってます。五色浜が五色町になりました。浜に降りてみたらわかるんですけども、メノウとか琥珀とか瑠璃とか白とかまだらっていう色とりどりの小石が見かけられます。このいろんな色の石がある浜から5つの色の浜で五色浜、そこから五色町という名前がついたと言われてます。こんなね、色とりどりの石がある理由についてなんですけども、これもやっぱり地層が関係してます。このごく近くに見られるんですけれども、五色浜類層という地層がありまして、これは沼島のあたりで見られた三波川変成岩が石ころ状になって含まれてます。結晶片岩とか岩がプレートで押しつぶされたりとか圧力がかかって色が変わったりした、そんな石ですね。その石たちがここまで流されてきて、砂の層に積もった地層、それがこの五色浜類層と呼ばれます。この辺りで積もった地層が隆起して出てきたんですね。で、その砂の層だけボロボロと波で崩れてくるので、石の部分だけが取り残されてこの浜が作られております。ちなみにこの五色浜の石を持ち帰ることは禁止されてますので、そうなんだ。はい、注意しましょう。そして五色町といえば、歴史的にも有名な人の出身地で知られております。ご浪人事件で有名ですね。ちょっと看板が見えてきましたね。ここを右に曲がるとウェルネスパーク五色と高田屋貨幣公園、そう高田屋貨幣です。時代は江戸時代の後期、日本は鎖国の時代です。しかし一方でロシアは北の海からだんだん日本に近づいてきてました。
1811年、ロシアの軍人ゴローニンが千島列島の国後島にやってきました。その時は測量のためにやってきてまして、ただ日本側は当時ロシアに対して警戒がめちゃくちゃ強かったんですよ。というのも、その前に何度もトラブルが起きてたからです。ゴローニンたちは日本側に捕らえられてしまいます。ロシア側は当然救出に動きます。ゴローニンっていう名前の人。そうです、ロシアのゴローニンゴローニンさんです。ここまではだいたい言ったら本来ならば国と国同士の話し合いだったんですけども、その間に立ったのがここ五色町出身の商人高田屋貨幣でした。高田屋貨幣なんですけども、彼はもともと農家の生まれです。しかし彼は子供の頃から船とか海に強い憧れを持ってたそうです。そして10代の頃、貨幣はここ生まれ故郷であった淡路島を飛び出して、兵庫の津、今の神戸の方に向かっていきます。そこで船乗りとして修行を積みまして、必死に航海術と商売を学んでいきます。やがて貨幣はですね、27歳という若さで自分の船を手に入れます。新越丸っていう船を手に入れるんですけれども、これはさっき通ってきたワールドパークおのころの中に復元されたものが展示されてます。そうなんだ。はい。この高田屋貨幣の公園の中にも2分の1スケールのものも展示されてます。この船で始めたのが日本海と蝦夷地を結ぶ北前船の商いでした。高田屋貨幣は函館に支店を置きまして、ここを拠点とします。はい、実は函館にも高田屋貨幣記念館があるんですよね。函館の町の整備は彼が自腹で行っていきました。すごい。そう、湿原を埋め立てたりとか、農地を開拓したりとか、あと火災防止のために井戸をたくさん設置したりとか、すごいね。さらに函館山に植林をしたりとかを全部やっていきました。そしてね、函館に昇魂場って書かれた石碑があるんですけれども、実はこの岩なんですけれども、石碑って言いながら結構大きな岩なんですが、海の中に実はありまして、函館の貧困な人たちにお金を渡すために、彼らに労働の場所を与えるために賃金を払ってこの岩を引っ張り上げてくれと言って、わざわざ引っ張り上げてくる必要もない岩を労働環境を作ってみんなにお金を渡すために引っ張り上げました。これはね、ただでお金を配ってしまってはね、人間をダメにするからっていうことで、労働することで対価を得られるっていう、そうです、貨幣のね、粋な美談として、その岩は現在も函館の護国神社に残っています。彼がいなければね、今の函館の町の発展はなかったのかもしれないってまで言われてます。そういった功績を称えられてですね、高田屋貨幣の銅像も函館の町の中に建てられてます。ぜひ函館に行った際もね、見に行きたいですね。そうだね。さて、じゃあ話を江戸時代に戻します。米とか塩とか酒、鉄や薬、反物や衣類などを積み込んで売買しながら日本海を蝦夷地に向けて北上していって、逆に蝦夷地から昆布とかニシンなどの海産物を運びました。その流れを見抜いた貨幣は、あっという間に一流の海運商人へと成長していきました。現在の価値に直したら1往復で1億円ぐらいの利益があったとも言われてます。幕府とロシアが頻繁にトラブルが起きてた北海道で、貨幣はそんな幕府から航路を開拓してくれということで命じられました。そこで国後とか択捉とかに17個の漁場を開拓しました。幕府からね、正式にいろいろと任命されて、ここで名字と対等を許されたりもします。その中で事件が起きるわけです。ロシアが鎖国する幕府に外交を求めてきてたんですけれども、幕府はそれを拒否しまして、それに怒ったロシアの海軍、フボストフっていう人が武力によって強行に出始めました。戦争的な。はい。でその後、北海道の千島列島に調査に来てた、全く違う県で来てたディアナ号のゴローニンさんが幕府に捕らえられちゃったわけです。日本側がね、警戒してしまっているので、でその
ゴローニン艦長が捕らえられて、うん副艦長リコルドっていう人はそのディアナ号の中に残ってたんですけども、もうこれはもうフボストフ事件に関わってるじゃんっうんて見抜いたんですね。で一旦ロシアにうん引き返しました。うんで翌年リコルドはですね、フボストフが拉致した日本人たちを連れて、うんゴローニンと引き換えてくれって言ってうん日本に戻ってきました。うんしかし日本側はそれを取り合いませんでした。なんででリコルドがかくなる上はということで、うんたまたま通りかかった日本の船を捕まえて、うんその船の大将と呼ばれる男をうん幕府との交渉材料にうんと思って捕獲したわけです。へえでリコルドが襲ったのは関瀬丸という船だったんですけれども、うんこの大将と呼ばれていた男こそ高田屋貨幣だったんですね。あららららでディアナ号で対面するうん貨幣とリコルドなんですけれども、意外とここでもそんなに高田屋貨幣の扱いは悪くなくって、お互いに言葉が通じない中でゴローニンの生存とかを貨幣にうん問いただしてたんですけれども、うんこの時貨幣はですね、うんカピタンは元気だって答えたんです。カピタンっていうのは当時キャプテンっていう意味であーはいはい貨幣がうん使ったんですけど、うんこのリコルドにはうんゴローニンのことだって分からなかったんですね。あーだからうん生きてるか死んでるか分かんないまま、うんディアナ号の乗組員たちはうんもう殺されたんだろう、うんもう日本に報復だっていう風にうん言い始めちゃうわけです。うんしかしですね、リコルドはですね、うん貨幣をロシアに一回連れて戻って時間をかけてうん真相と日本の意向を探るっていうことに決めました。でロシアに着いた時にうん貨幣はですね、牢屋に入れられるもんだと思ってたんですけども、うん実際はリコルドと同じ宿舎でうん生活することになりまして、おう手厚い環境をもらいます。でですね、その時にどんどん仲良くなっていくんですね、この2人。へえ貨幣はリコルドに日本語を教えて、リコルドからロシア語を学ぶっていう仲になっていきます。へで短期間の中でね、片言の日常会話ができるようになっていて、でもその後はね、2人はですね、日本語とロシア語を混ぜたようなうん2人の言語みたいなのが作られて、うん意思疎通できるようになっていったりもしてました。面白そして貨幣はその状況をですいね、整理してリコルドにこう言い切りました。うんロシア政府がうんフボストフ事件に関与してないっていうことを証明できる、そういう正式文書があれば、うんゴローニンは解放される、うんそう言い切ったわけですね。両国がね、いつ戦争になってもおかしくないような状況に、貨幣とリコルドはうんあくまで和解して解決できるような道を模索し続けたわけですね。時にはね、激しく言い争い合うようなこともありながら、最終的にリコルドはうんもう交渉を全面的に貨幣に任せると腹をくくりました。うんそしてですね、幕府に交渉に向かうということで、リコルドはうん日本にまた訪れて、船を離れてね、貨幣を見送るときに、うん自分のハンカチをね、2つにその場で裂いたんですね。はいで、片方を友だと信じるんだったら、3日のうちにこの半分を持って戻ってくるはずだっていうことで渡しました。うん貨幣は見事その約束を守って、うんハンカチをね、刀に結んで、うんディアナ号にそれを振りながら戻ってくるわけですね。へで、ゴローニンをね、ーうん返還するっていう幕府からの手紙と、うんそしてその後に届けられたゴローニンの直筆の無事だっていう手紙をリコルドに渡されます。うんうんリコルドはですね、乗組員を集合させて、その手紙を大声で読み上げました。うん船の上では歓声が上がって、うん乗組員たちが貨幣の手を取り喜んだということです。おー戦争になりかねなかった危機を貨幣とリコルドが回避したわけですね。うん最終的にロシア側からの釈明書とゴローニンの釈放が函館にて正式に行われました。うん最後にね、ロシアに帰るディアナ号をね、大型船で貨幣が、送り出しました。うんそれを見たディアナ号の乗組員がうん甲板に成立して、うん大将ウラーって叫んだんですね。へウラーっていうのはロシア語で万歳っていう意味なんですけれどもへー、貨幣も船の高台に登って、うんウラージアナーって返したそうです。へ町人でありながら外交官の役割まで果たした人物。晩年貨幣はですね、再び淡路島に戻ってー故郷の港を整えてうん水路を作ってうん自分を育ててくれた土地に恩返しをするっていう人生を選びました。へー今五色町にあるウェルネスパーク五色にはうん高田屋貨幣をうん検証する公園とか資料館、
そして日露環境を象徴する像が残されてたりします。またね、いずれここも通過じゃなくて行きたいですね。そうですね。ぜひ菜の花の時期に。うんうん。さて、現在は淡路市の永と呼ばれるあたりです。少しね、窓の外から香りが漂ってきましたね。線香の香り。中でも淡路島は日本一の産地として知られてます。昔、淡路島には香木が海から流れ着いたという有名な伝承がありまして、淡路島は昔からね、香りの島として知られています。日本書紀によれば、淡路島の海岸に人が抱えるほど巨大な木が漂着しました。島民がね、それと知らずに薪として焚いたところ、非常にいい香りの煙が立ち上がったために、朝廷に献上したと伝えられています。これは日本最古の香りに関する記録であって、淡路島が日本のお香の発祥の地と称されるゆえんともなってます。ただ実際にね、線香作りが始まったのは江戸時代の後半のこと。線香が産業として淡路島に根付いたのはこの頃からと言われてます。技術が入ってきたルートは大阪の堺の線香作り。堺はね、当時職人の文化と商業の町で線香作りの技術も発達してきてました。ここでね、名前が出てくるのが田中達三さん。永で問屋さんをしていました。永は江戸時代は港町で、淡路島は西側を中心にね、冬になると風が強くって海が荒れるために船でのお仕事ができなくって、船乗りの人たちは冬場に副業を探してたりしてました。そんな時にね、問屋の達三さん、人呼んでコンタツさんといったそうですけども、大阪の堺で線香作りを学んできました。それをね、試しに販売してみたところ、評判が良かったと言われてます。そしてこの永の皆さんは、これは冬場の内職にはもってこいだと、漁師たちが本格的に線香作りをスタートさせました。淡路島で線香産業が育った理由はかなり現実的で、風が強くって乾燥してるところ、線香はね、最後に乾燥させる工程があります。乾かなかったら曲がるし、カビも生えます。ここ永はね、そんな線香作りにうってつけの場所だったというわけですね。そして港があります。材料が入ってきて製品を出荷できる。淡路島の線香は生活と風土が噛み合ってできた産業と言えます。そして今や淡路島の線香、日本のシェアの7割を占めてます。そんな線香、原材料を知ってますでしょうか？はい。線香はね、タブコと言われるタブの木の樹皮などを粉にしたものを土台にしてます。水を混ぜると粘り気が出て、自然素材なのに接着剤みたいな役割を果たします。そしてこのタブコは香りの主張が強くないのが特徴で、そのタブコと香りの成分を配合するわけですね。シンプルに見えるんですけれども、粘りが強すぎても弱すぎてもダメで、その日の気候とか湿度とかなどに合わせて配合を変えたりするそうです。そしてそのできた塊を細い穴がたくさん開いた機械に入れてギュッと押し出します。そうするとところてんみたいに紐状にその穴から線香が出てきます。パスタ。パスタみたい。そうです、そうです。もうこの押し出した段階ではちょっと柔らかくって、押し出された線香を一定の長さにカットしまして、そして板の上に並べて乾燥させます。で、その乾燥の仕方がちょっと悪いと反ったりとか割れたりとか、香りが飛んだりとか、カビが生えたりとかっていう問題が出たりもします。淡路島の線香作りが盛んなのは乾燥工程で気候が味方してくれるってこと、日本一の線香の町になった理由の一つと言えますね。この淡路島の永地区には訓樹堂さんとか梅訓堂さんとか、そういった多くの線香屋さんが軒を連ねております。お香作りの体験とか工場見学なんかもありまして、線香に限らずアロマグッズとか扱ってるところもありますので、淡路島のお土産に立ち寄るのもいいですね。はい、現在の時刻は16時30分。地
点としてはうん130キロぐらいのちょっと手前ぐらいですね。さあ、気になる夕日はどうなったかと言いますと、こちら。うわそうですね、ちょっと斜め後ろぐらいですが、めちゃくちゃ綺麗に見えてます。間に合ってよかったね、でもね。ちょうどいいですね。ちょうどいいくらいの夕日、本当に綺麗な夕日がサンセットライン見えます。ぜひぜひね、この景色、とても綺麗なので、淡市行った際はサンセットライン通るとき、夕日を見てドライブ、めちゃくちゃ楽しいです。さて、そろそろドライブも終盤に差し掛かってきました。日もかなり落ちてきましたね。そうだ。そして時刻は16時40分を過ぎたあたり。出発から約3時間半が経ちました。はい。現在は140キロあたりですね。140キロ。はい、あと10キロほどです。そうだ。淡路市北段の野島あたりです。野島といえば野島断層。ここに北段震災記念公園野島断層保存館があります。1995年1月17日朝5時46分に発生した兵庫県南部地震による大災害、阪神・淡路大震災。震源は淡路島北部、北緯34度36分、東経135度02分。震源の深さは約16キロ、マグニチュードは 7.2。揺れの強さとしては神戸市の一部などで震度7相当と判断されました。しかもこの震度7、神戸から阪神間にかけて帯のように細長く強震度が伸びたのが特徴です。都市の真ん中に強烈な揺れが走ったまさに大都市直下型の災害でした。人的災害も住宅被害も当時は戦後日本の災害史の中で最悪級です。死者は全国で6434人、行方不明3人、負傷者は全国で43,792人、住宅は全国で全壊が104,906棟、半壊が144,274棟という規模に達しました。その暮らしが丸ごと消えた数です。そして被害の形が複合災害だったことも重要です。建物の倒壊だけではありませんでした。火災が起き、高速道路や高架が倒れて、電気、ガス、水道、通信が同時に止まって、救助も消火も情報共有も難しくなりました。まだ携帯電話も普及してない時代、つまり揺れそのものの被害に加えてライフラインの同時崩壊が被害を拡大させました。特に冬の早朝で家の中に人が多かったことが倒壊、家具転倒による犠牲者の増加に影響しました。阪神・淡路大震災は海溝型ではなくて内陸の活断層が動いて起きた直下型地震です。震源断層としてよく知られるのが淡路島北部の野島断層。この断層は地震によって地表にもズレが現れて、場所によっては水平方向に約2メートル級、上下に最大1メートル級の変異が確認されています。地面が横にずれて片方が持ち上がる。これが現実に起きました。この記念公園にはその傷跡が残っています。大事なのは直下型地震の怖さ。震源が浅いので揺れが減衰しにくい。しかも都市の近くで起きるから逃げる暇もない。海溝型の津波被害があるわけじゃないんですけれども、それにもかかわらず都市を一撃で破壊できてしまう阪神・淡路大震災は、日本の大都市は耐震で守られているというはずだった想像に反して現実の重いカウンターを突きつけた地震となりました。建物の倒壊、家具の転倒、ブロック塀の崩壊。地震は地面が揺れる現象ですけども、支障を生むのは揺れで倒れた建造物、構造物です。だから耐震化と家具固定は命を守る技術です。そして古い建物を放置すると被害が未来に持ち越されるということ。震災後、耐震改修を促進するための法律が整えられていきました。すでにある建物を強くすることが社会の課題になったということです。そしてインフラは壊れる前提で致命傷を避ける設計が必要という教訓も生まれました。高速道路や橋、鉄道施設などが大きく損傷して
移動と物流が止まりました。復旧の遅れは救助や医療にも影響します。だからこそ、倒れないに加えて、倒れても人を巻き込まない。インフラ機能の早期回復という考えが重要になってきます。さらに、火災は街の構造で広がるということを嫌でも認識させられた地震でした。木造建築が密集して道路が狭い地域が延焼が拡大しやすかったわけです。さらに水道が壊れて消火が難しくなりました。個人の備えだけじゃなくて都市計画そのものが防災になるという現実まで突きつけられました。そして情報が集まらないこと自体が二次災害になりやすかったのもこの地震の教訓として防災に生かされる結果となりました。というのも発生直後は通信が混乱、被害の全体像把握に時間がかかりました。どこに救助が必要か、どこが燃えているのか、道路は通れるか、これがわからないと動けない。だから観測網、情報共有、初動体制の改善がその後強く進められていきました。気象庁の特設サイトでも震度情報の迅速化や観測データの扱いの高度化など震災後の改善が言及されています。この北断の町は震度7を記録し壊滅的な被害となりました。多くの人が倒壊家屋の下に生き埋めとなったんです。地元住民や消防団は生き埋めになっている人の救助を自発的に開始しました。地域の人と人のコミュニティが出来上がっていたおかげで〇〇さんがいない、〇〇さんの家が倒壊してると住民同士で情報共有が即座になされました。その結果、瓦礫の下から約300名もの人を救出し、なんと地震が発生した当日の午後5時には行方不明者がゼロになったんです。住人が日々の日常の暮らしを通じてお互いのことを熟知していて、近隣住民で組織された消防団も瓦礫の下で埋もれている人の位置を正確に推定して速やかな救助を行うことができたと言われています。これは後の災害への大きな教訓となりました。災害対策は行政だけでは完結しないということを体現しました。そして被災地ではボランティアや地域の助け合いがものすごく大きな力になりました。ボランティア元年という言葉ができたのもこの震災です。その背景には支援の主体が多層である必要が見えたという事実があります。行政、自衛隊、消防、警察、医療、企業、NPO、地域住民、ボランティアの方々、その全てが噛み合って救助活動がなされる、それを教えてくれました。これらの教訓は制度、技術、文化、そして価値観を動かしました。災害対策基本法をはじめ、法令や計画、情報システムの整備が進んだことが防災白書などで整理されています。さらに観測体制や震度情報の出し方が改善されていきました。地震調査研究の体制強化にもつながりました。被害や規模を早く正確に知り、届けることを強化していくことになりました。さらに家庭の備蓄、家具固定、耐震診断、地域の防災訓練、災害を前提にという考えの体制が会社や家庭に形成されていくきっかけにもなりました。まさに自助、共助、公助の考えが広まったきっかけでした。この震災で被災者の救助の約 97.5% が自助・共助によるもので、行政による公助の割合は非常に低かったことから、平時からの備えと地域の連携の重要性が再認識されて、日本の防災の基本理念として定着していきました。当時の痛ましい地震をどうにか後世に伝えるために、この公園は保存されています。さて、いよいよゴールに近づいてまいりました。明石海峡大橋が再び姿を現しましたね。最後の交差点、ここ淡路松穂の信号を左に曲がって、お昼の淡路島バーガーを買いに立ち寄った道の駅淡路を通過します。さあ、ということで岩屋港に到着です。一旦駐車場に停めさせていただきます。はい、ということで淡路島一周のドライブゴールいたしました。お疲れ様でした。さっき日没だったんでまだほんのり明るいですが、時刻はなんと17時ちょうど。
当初の予定されてた時間とぴったりですね。すごい。所要時間は3時間40分、走行距離は 150.4km でした。燃費についてですけども、軽自動車でリッター平均28キロだったので、1リットル150円計算でだいたい800円ぐらいですかね。さて、余韻に浸りたいところなんですが、はい。実は僕たち最終目標がありまして、はい。それは海鮮丼を食べて帰りたいということです。ということで、さっきの道の駅淡路に戻りたいと思います。もう時間があんまりないぞ。急げ。やばいやばい。確か、5時半閉店。いやここからだと3分ほどですので間に合うはずです。はい、ということで到着しました。も5時10分ギリギリですみませ。うん大丈夫ですか。やってきたのはお魚共和国恵比寿丸さんです。ということで注文したのはザ海鮮丼イエーイ。とタイの卵飯スープ付き。美味しそう。めっちゃ美味しそうですね。うん、めっちゃ美味しそう。早速いただきましょう。お腹空いた。はい。ということでごちそうさまでした。美味しかった。 5時25分、閉店間際にすいません。ごちそうさまでした。お疲れ様ではい、ということで、今回の旅の決算をします。す。はい。使ったお金は、うんお昼のバーガーと夜の海鮮丼。うん。こちら合計で、4300円。おお。そしてガソリン代が約800円ということで、うん合計5100円でした。お。ちなみに、ここまで来るまでの料金とかは入ってませんので、各自追加してください。ということで今回やってまいりましたけども、今日はドライブだけの動画で淡路島の魅力をたくさん喋ってきました。立ち寄りたいところはたくさんあったんですけども、うんうん。まあ一旦ね、車だけっていうことで、うん。だいたい4時間あれば十分淡路島は一周できるということで、うん。丸1日、またはね、数日かけて楽しむといったもっと充実した旅行になるのではないでしょうか。うんということで、今回の動画はここまで。はい。ご視聴ありがとうございましありがとうた。ございましまたた。次の旅でお会いしましょう。今世界2位だそう神戸とつながってます。